皆さん、こんにちは。ニュースチャンネル、長谷川幸宏です。今日は一人語りです。皆さん、最近のニュース見てどう思われてますかね？もう世界はすごい勢いで大激動ですよ。今日と明日の2回にわたって、ちょっといろんなもう世界情勢をざざっと今の動きに追いつけるように解説していきたいんですけども、まあ、日本はといったら、総務省の文書問題とかでですね、ワイワイやってるみたいで、まあ、はっきり言ってもう、くだらなすぎて話にならんなと、まあ、私はもう呆れてます。その岸田政権がいかに世界の大激動に追いついていけないかっていう話も、この2回のシリーズの中で、語っていきたいと思いますけど、まず、ちょっと、どっからやろうかと思ったんですけど、先月末から今月にかけてですね、アメリカで、対中制裁っていうか、まあ、制裁と抑止ですね、台湾侵攻を抑止するための法案、っていうのが、ものすごい数が、まあ、10本。ちょっと今、目についてチェックしてるだけで10本ほど出ております。で、まあ、その話を取っかかりに、ざざっとおさらいっていうか、まあ、追いつい、情勢に追いつけるようにお話ししていきたいと思うんですけど、まず、そのアメリカの議会、下院です。下院は昨年11月の中間選挙で共和党が制したというのはもうご存知の通り。そしたらですね、もう、様子がガラッと変わってきまして、共和党と民主党の超党派で中国に対抗する特別委員会っていうのが出来上がりましたし、そこでもこの同じ法案が議論されてるんですけど、実は本ちゃんの方のその金融サービス委員会っていうのがあるんですが、この金融サービス委員会でですね、法案が通過いたしました。今ちょっと画面に出していただいているのが、これがそうなんですけど、これはプレスリリース。議会の金融サービス委員会のプレスリリースです。どっかの報道ではありません。で、ここで画面では読み取れる程度に、ピックアップしようと思って、1、2、3、4、5、6本ほどを出しましたけど、実はこの続きもありまして、合計しますと全部で10本ですね。10本の法案が、この委員会を通過したと。で、この後、下院の本会議の方に回され、さらに上院でも可決されると、法案になると。こういう動きなんですね。で、どういう法案かって言いますと、この中で一番注目しましたのは、一番上にあるやつなんですね。英語で言うと、台湾コンフリクトデタランスアクトオブ2023っていう法案です。日本語で言えばですね、これは、台湾紛争抑止法案と言っていいと思うんですけども、これどういう内容かというと、中身は割と簡単、単純でありまして、要するにもしも中国が台湾に侵攻したら、アメリカは、中国共産党の指導者、トップ指導者、ですからこれは、もちろん習近平含むですね、あと外務大臣とか、トップ指導者が、米国に保有している資産、金融資産、あるいは不動産資産、これを公開して、かつですね、本人とその家族を金融のサービスから遮断すると。そういう法案の内容でございます。これはどういうことかというと、公開するっていう、パブリッシュって書いてありますから、公開する、資産公開するっていうだけではですね、大して影響がないんじゃないかというふうに一見すると思われるかもしれませんけど、これは、実はその公団の金融サービスから追放するっていうところが、重大な意味を持っております。というのは、これとほぼ同じことが、実は3年前の香港の大弾圧。この時に、当時トランプ政権でしたけど、トランプ政権が、当時の香港の行政長官、キャリー・ラムっていう、
キャリーラムは何でしたっけね。あ、林鄭月下だ。林鄭月下長官、とかですね。警察のトップ、まあ、合計11人でしたけど、この彼らに対して、課した制裁の内容と、この今回のこの法案の中身が、非常に近いんですね。似てるんですね。ですから、この香港ではどういう、何が起きたかって言いますと、この大弾圧の最高責任者だった林鄭月下と警察の幹部たちをですね、アメリカの財務省の制裁リストっていうのがあるんですけど、この制裁リスト、これはもうホームページに公開されます。この制裁リストに名前と住所などを載せまして、その上で彼らをアメリカの金融サービスから追放した。ですから今回の法案とほとんど同じようなことをやったわけですね。そうすると何が起きるかなんですけども、この金融サービスってのは一体何かというと、一番わかりやすいのは、クレジットカードです。ビサとかマスター。まあこれはアメリカがやってるわけですね。で、このビサとかマスターを使えなくすると。これがまあ一つですね。それともう一つはね、銀行サービスっていうのはもちろん決済サービスもあるけど、貸し出し、とりわけ住宅ローンなんですよ。これね、面白いことに、この制裁された警察のトップの一人は、なんと、アメリカ系じゃなくて、香港系だな。これ、まあ、香港系って言ってもいいと思いますけど、HSBC です。HSBC の住宅ローンを使って、まあ、不動産を持ってたわけですね。ところが、この HSBC、この制裁されると HSBC は、この警察トップに住宅ローンを提供できなくなってしまったんですよ。しまうんですよ。そうすると、それを、もしそのまま放置していたら何が起きるかっていうと、住宅ローンはもう無効ですからね。ということは、それを担保に、借りた資金で買った不動産は、事実上銀行に差し押さえられちゃうって、没収されちゃうっていうことなんですね。で、それを察知したもんだから、この警察トップは、これ制裁確か3日前、本当の直前、多分情報が漏れたんだと思うんですけど、3日前にこの HSBC から中国系の銀行にローンを借り換えたと。こういうことがありました。これは、香港の、サウスチャイナモーニングポストっていう、まあ、新聞に報じられました、当時。で、林鄭月下もですね、カードを使えなくなる。そうすると、いろんな支払い困るわけですよね。で、困って、現金をね、ものすごいたくさん用意して、もうこれ記者会見で喋ったわけですけど、いやいや、もうカード止められたって大したことないと。私は全部現金をしこたま用意しまして、いろんな支払いは全部現金でやるようにしましたから、まあ不便って言えば不便だけど、大した不都合はありませんっていうふうに、まあ強がり言ったわけですね。ところが、これは本当の強がりで、当時彼女の次男が、ハーバード大学に留学してたんですよ。これなんか数学が得意だそうで、数学の博士号を取る寸前まで行ってたらしいんだけど、このハーバードに留学してたこの次男は、香港に帰国せざるを得なくなったと。まあ、こんなことがありました。つまり、この経験、この実際に発動した経験から見ても、もしも、この台湾、抑止法案が、可決成立されると、これはもしも中国がやった場合ですね、台湾に侵攻した場合は、習近平以下の共産党幹部が、このいわゆるマスターカード、ビザカードは面白いのことだけど、アメリカの息がかかった金融サービスから全部追放される。で、名前も、掲載、公開されてしまうと。まあ、こういうことになりまして、ということは、アメリカを中心とする西側の経済圏から、事実上追放されるも同然になるわけですね。で、これはね、習近平はそんなら俺へっちゃらだと、強がり言うかもしらんけども、実はその下の幹部たち、どこまで幹部たちに及ぶ、この制裁が及ぶかっていうことが、実はこの話のミソでありまして、まあ本当の偉くなっちゃった幹部たちはね、もう今更夢見てないかもしれませんけども、
実は下っ端の方はですね、はっきり言って、まあ、これよく言われることはですけど、反米は仕事、ね。引退後は夢のフロリダ生活ということが彼らの人生設計なわけですよ。実際そうやって共産党で活動してたけども、引退後はですね、アメリカに移住してフロリダで、汚職で溜め込んだ金を元手に悠々自適の生活を送るっていう、こういうパターンが非常に多かったわけですね。これが全部パーになるかもしれない。水の泡になるかもしれない。つまり、名前を公開され、資産を没収され、あるいはアメリカの金融、まあ、事実上、金融サービスから、アメリカの金融サービスから追放されちゃったら、はっきり言ったらアメリカでは暮らせませんからね。カードはもちろん銀行も止まっちゃうわけでしょ。そしたらもう実はと、これは暮らせないっていうことですよ。そうなるとですね、この下っ端の幹部たちは冗談じゃないと。ね。習近平がこんなことやったおかげで、俺たちは夢のフロリダ生活パーかと。俺たちは一体どうすればいいんだという話になる。に違いないという話でありまして、まあこれはね、はっきり言って共産党幹部たち、とりわけ下っ端の幹部たちにとっては、ものすごい打撃になる可能性がありますね。まあ、それでなくても、この新型コロナでは、アメリカ国内では反中国感情ものすごく高まって、事実上もうアメリカで暮らせないっていうことになり、帰国せざるを得なくなったっていう話も一方である一方ですね。一方、まだ逃げている、というかニューヨークなんかでのうのうと暮らしている元共産党幹部たちもいまして、この人たちは、要するに今北京に残っている幹部たちをもう馬鹿にしきってるわけですよ。要するにあいつらはね、目先がわからないやつだと。とっと逃げるなりなんなりして、ニューヨークでもカナダでもイギリスでも行けばいいのに、ぐずぐず残ってるから、妙に偉くなっちゃって、こういうことになるんだと。と、まあ、アメリカなんかにいる共産党幹部たちは、まあ、半分ぐらいそうやって馬鹿にしてるわけですね。そういう話がまさに今度、この法案によってですね、これが可決されると、本当に打撃になると。いう話であります。失礼。で、今の話が一番、失礼。今の話が一番ね、象徴的なんですけど、他にもありまして、まあ、全部紹介はできませんけども、例えば、台湾被差別法案。というのもあります。これは今真ん中ぐらいに出てる台湾ノンディスクリミネーションアクトオブ2023っていうやつですけども、これはどういうことかというと、台湾を IMF のような国際機関に加盟させろっていう話ですよ。つまり台湾を差別するなと。で、台湾っていうのは、まあ、国際企業の世界でもそれなりの存在感を発揮している、そういう存在ですから、この際、IMF に、加盟させて、デメリットは何もないじゃないかと。まあ、こういう演説もあったくらいでありまして、この台湾被差別法案も出して通過しました。それからもう一つ。中国通貨説明責任法案。これは真ん中のやつですね。Chinese Currency Accountability Act of 2023。これは要するに、IMF のスペシャルドローイングライトっていう、まあ特別引き出し権ってのがあるんですけど、まあこれは金融危機が起きたときに、この SDR っていうのを引き出せて、それで危機をしのぐっていう、まあそういうものですけども、この SDR の中に占める中国人民元の比重を、これ以上高めるなと。むしろ引き下げろと。まあこういう法案であります。あと、台湾防衛法案。これ一番最後のところですね。プロテクト台湾アクト。この台湾、なんだっけ。台湾防衛法案。これは、中国共産党を逆に、ちょっと待ってね。そうそう。中国共産党を国際金融機関 IMF などから排除するように、連邦準備制度理事会 FRB や財務省にそれを求めると。そういう法案であります。それから、あとですね、
中国危機軽減法案、これはちょっと画面でもう、後ろ、その、この下にあったんで、ちょっと、引用しきれなかったんですけど、この中国危機軽減法案ってのは何かっていうと、中国で金融危機が起きたとき、中国発の金融危機が起きたときに、その悪影響が米国に及ぶのを防ぐ、そういう法案。であります。で、などなど、まあ、他にもいっぱいあるんですけど、全部で10本です。この10本が、まあ、いずれも、この会員金融サービス委員会で、可決されたと。これ全部、全会一致というふうに言われてますから、これはもうすごいですよね。民主党も共和党もこれ全会一致で可決したと。まあ、こういう動きが実は2月28日にありました。で、他に上院でも、まあ、中国問題なんかも議論されてて、今、中国問題についてはですね、まあ、上下院ともかなり実は厳しく議論が今展開されているわけです。で、さて、それを中国はどのように受け止めているかなんですよ。このことが実は日本ではあまり報じられてないんですね。このこういう法案が出ているっていうことさえも、まあ私日本の新聞はあまりほとんど見てないんでわかんないんだけど、パッパパッとネットで見る限りでは、まあほとんどこれは報じられてませんね。こういう法案が出て通過してるってことも。で、その次の話。この中国の習近平の発言も実は、これはね、私も検索してどのくらい載ってるのかなと思ってね、検索したら全く出てないんですよ。これもうびっくりしちゃったんだけど、これね、何を言ったかっていうと、いや、っていうのはね、実は欧米の新聞では、まさにこのことを非常に大きく報じたんです。それは何だったかっていうと、習近平自身が初めてですね、アメリカを名指しして、まあ、非難した、批判した。まあ、そういうことです。まあ、これは大元の記事は、この新華社。これも、このネット記事も、これも中国のネットですけど、まあ、大元はこれ新華社なんですね。で、この中で習近平の演説を紹介してるんですけど、この赤線で引っ張ったところ、これ私が引いたんですけど、特にアメリカをはじめとする西洋諸国が私に全面的な抑止、封鎖、弾圧を実施し、まあ私にってことは、まあこれは中国にってことですよね。中国に全面的な抑止、封鎖、弾圧を実施し、我が国の発展に前例のない厳しい調整をもたらした。こういうふうに言ってるんですよ。で、ここの注目点はね、この抑止とか封鎖とか弾圧、つまり、これは中国封じ込めって話ですけども、この中国封じ込め自体は珍しくなくて、アメリカをはじめとするっていうふうに、アメリカっていう名前、国名を具体的に言及したっていうところが最大の注目点です。欧米のメディアも全部ここ注目してまして、初めてアメリカを名指したと。しかも習近平がということなんですよ。これはね、大変なことだと思います。これがまず1点目。これは6日、3月6日の話でした。で、3月7日になると、これ何が起きたかというとですね、翌日。これは全人代が始まってまして、この時に、これ、秦剛って読むのかな、秦剛とか言うのかな、新しい外務大臣です。まあ、ネットに言ったらこれ、秦剛とか書いてありましたけど、まあ、ちょっとわかりません。秦剛、秦という字に強い剛と書く。秦剛外相。この外務大臣がですね、会見で喋ったんですけど、この時も実は米国を名指しまして、こう言ってます。米国のガードレールを作るとは、一体どういうことか。それは殴られてもお前たち殴り返すなよという話だろうと。そんなことは中国は決して受け入れられないと。こういうふうに言ったわけです。この時もこの外務大臣も米国というふうに言ったんですね。特に名前を挙げた。これは前日に習近平が挙げたから、まあ習近平様が挙げたんなら俺が挙げてもいいだろうということだと思いますけど、そうやって二人が、この、まあ中国のトップ2が二人とも、名指しでアメリカを非難したということなんですね。これはね、何を意味するかといえば、もちろん怒り狂ってるってことはありますよ。それともう一つは、まあ怒り狂ってるっていうことと、それからまあ震え上がったっていう、ことだというふうに言ってもいいと思いますね。で、この名指ししたということは一体どういうことなんだと。
いうことで、この解説についても、実は欧米では、まあ、様々に語られております。で、大きく見方は2つに分かれまして、1つ目は、いやいや、これはね、いつものレトリックさっていう話ですよ。いつもこういう強気のこと言うだろうと。だからこれだよと。まあ、こういう見立て。これはね、フォーリンポリシーっていう雑誌に、まあ、そういう見立てが載ってましたけど、もう一つはね、これはね、いやいや、これはちょっと今までのレトリック、いつものレトリックっていうことじゃないと。もうちょっと深刻っていうか、真剣に受け止めるべきなんじゃないのっていう、まあこういう見立てですね。これはワシントンポストの社説なんかでも、まあちらっとそういうニュアンスが出てきてるんですけども、私はどういうふうに捉えるかっていうと、これはね、いつものレトリックとは言い切れない。もうちょっと中国の本気を示しているというふうに思います。というのはどういうことかと言いますとね、いつものレトリックと受け止めきれないのは、例のウクライナに対して武器支援をするという話をアメリカが暴露しましたね。これブリンケン国務長官が大きい政治局員に直接、まあ、ミュンヘンで行ったわけですよ。大きがたじろいじゃったわけですけども、あの話、つまり、ロシアは、じゃない、中国はロシアに武器を供与するっていう話を、まあ、水面下で進めていたんですね。これはね、私は、まあ、アメリカの暴露ですから、国務長官暴露したんだから、まあ、この話はもう相当信憑性がある。まあ、この通りだろうと私は思います。そうだとすると、これはね、結構でかい話ですよ。だって武器供与だから。戦争してる片方に中国自身が武器供与してやるっていうことを真剣に考えていたという、まだ供与はしてませんよ。供与はしてないけど、アメリカに警告されまで真剣に考えていたということは、これは完全に中国がロシアに肩入れすると同時にアメリカともう敵対してもいいという万が一の場合は敵対してもいいというふうに腹を固めたっていうそういうことですよね。つまりこれはね、中国はやっぱ本気になってきたと見るべきだと私は思います。で、同時にですね、ここも見逃してはいけないんですけど、これがね、かねてそうだったよねと、中国ってのはそうだったよねっていうふうに、ついね、脇しい顔でそういうふうに受け止めてしまいがちなんですけど、私はそうじゃなくて、これは習近平は本当に行き当たりばったりでそうやって揺れ動いてるなと。これがまさに独裁者の危ういところなんだけど、まさにこれはある種行き当たりばったりだよねっていうふうに私には見えるんですよ。どうしてか、それはね、証拠がある。それは証拠がある。だって初め中国はアメリカとね、完全に敵対するつもり、そういうつもりでずっとやってきたかって言ったらそうじゃないからです。これは去年11月の、インドネシアでやった首脳会談の時に、まあ、あの時 G20 だったかな、の首脳会談があって、その時にですね、バイデンと習近平があったわけですよね。その時の習近平の態度どうだったかって言えば、これはアメリカとの関係を改善したいと。まあ、そういうことだったんですから、当時。去年11月、つい最近ですよ。で、それはどうしてそんなこと言うの？だってその時の、最大の成果が実はブリンケンの訪中だったんだから。で、ブリンケンは訪中すべく準備を重ねて、まあ2月にやろうとしてたわけですよね。だから、それまでは習近平はアメリカとの関係改善をなんとかね、まあ半分騙し騙しだとしても、本音はお前たちなんかと手抜きるつもりないぞっていうふうに思ってたとしても、まあ表向きっていうかね、目に見える関係は改善してもいいなっていうふうに改善した方が得だと。だって国内経済ガタガタだし、当時はあれですよ、ほら、不動産バブルが崩壊して、しかも、新型コロナのね、ロックダウンのゼロコロナ政策の解除で、もう国内ガタガタだったから、だからこんな時に、喧嘩してる場合じゃないと半導体制裁くらいそうだし、そんなことやってる場合じゃないと。だからアメリカとの関係は改善したよねっていうことでずっと2月まで動いてたわけですよ。
ところが、例のスパイ気球問題、これで変わっちゃったわけですね。スパイ気球問題で、フラフラフラと、気球がアメリカの上空に立って撃ち落とされちゃった。結果、一番のきっかけ、関係改善のきっかけにしようと思ったブリンケン補充がすっ飛んじゃった。もうご案内の通りですよ。それで、じゃあどうするか、ということになったときに、そこでもう一遍軌道を元に戻すべく、なんとか、まあ今回のことは、スパイ気球はあれ、半分事故だし、まあはっきり言うと、俺もさ、まさかね、何年も前には証言したけど、まさかこのタイミングで気球がアメリカまで飛んでっちゃうなんてこと知らなかったんだよ、という話もして、それでなんとか改善をする、という道もあったはずです。道もあったはずです。ところが、習近平政権どうなった？打ち放とされる寸前までは、いやいや、これは間違った事故ですと、風が吹いちゃって、コントロールが効かなくて、ふらふらと迷い込んじゃったんですみたいなね、いい加減な説明してた。ところが、打ち落とされた瞬間に、ふざけんなとね、こんな乱暴なやり方があるかって言って、怒り、怒りを拳を振り上げたわけでしょ。で、その延長線上に、今回の、アメリカが俺たちを封鎖してるという演説になったわけですよ。だから11月からスパイ気球問題を契機にガラッと、いわば、路線が一挙にこの強硬化してきたんですね。私はこれこそが まさに独裁の独裁たるゆえんで、まあ習近平は、まあ言ってみれば、その場限りというか、フラフラしてるなというふうに見えるんですけど、そうやってフラフラしながら、まあ今、強硬路線に走り込みつつあると。まあこういう状態ですね。でもですね、だから、習近平の路線が私は盤石だなんて全然思いませんよ。思わないけども、ここに来てやっぱり注目されるのは、例の、サウジアラビアとイランの和平合意ですよ。これで、はっきり言って大得点を上げた。なことは間違いないですね。で、この勢いに乗って、今中国は、どうやら、ウクライナでも、同じ話を、まあまあ、要するに、2匹目の土壌を狙って、ウクライナでも停戦できないかっていうことを願ってんじゃないかというふうに、私には見えます。でも、そのあたりのことは、まだ話が長くなるので、次回、明日配信。で、ご説明したいと思います。とりあえず今日は、まずアメリカが、対中抑止制裁法案を、なんとまあ10本も下院の委員会で、通過させてしまった。それを受けて中国は今怒り狂って、アメリカが俺たちを、封じ込めようとしているって言って、まあ怒りに震えてると。まあ私は半分怯えてんだと思ってますけど、まあそういうところまで、ここまでの事情を説明させていただきました。この続きはまた明日やりたいと思いますので、ぜひ明日もお聞きください。それじゃあ本日はここまでです。どうもありがとうございました。